皆さんこんにちは。ゆっくりです。本日は、ホテル、旅館、民宿にまつわる怖い話、の、一本をお送りいたします。どうぞゆっくり聞いていってください。京都のホテルでさ、何日も前からベッドのマットの下に女性の死体があった事件あったじゃない。俺の友達その時泊まってたんだってよマジで。本人に聞くには、確かに変な感じのことが多かったらしい。暖房最高にしてもむちゃくちゃ寒くて、朝方金縛りにあったりとか、本人は暖房はホテル側のせいで、金縛りは疲れたんだろうと思ったらしいけど、ただ一つわからなかったのは、腕枕していた手を、誰かにベッドの外に向かって引っ張られたのだけは不思議だと思ってたらしいけど。後日、事件が報道されて初めてから彼女に聞いたらしいんだけど、彼女はベッドの横から女の手が見えたんだって。あまりに怖すぎて考えたくもなかったらしいけど、友達も10時のチェックアウトを朝の6時半にせがまれた理由がわかって、初めて心霊体験したのに気づいたって言ってた。母と長崎の某ホテルに泊まった時のことだけど、シングル2部屋で泊まったので、朝ごはんの時間だけ決めて寝たんだけど、翌朝、母がやつれた顔で起きてきた。どうやら出る部屋だったらしく、一晩中部屋で誰かがどんちゃん騒ぎしているような賑わいだったらしい。私は熟睡できたのになぁ。渋谷〇〇ホテル。シングルで一人で寝てたら、足首掴まれて目が覚めた。足の方を見たら、目の下からベッドに隠れた子供がずっとこっちを見てた。部屋は真っ暗だったけど目が光ってて、子供だとわかった。私は仕事で地方に出張が多いのですが、秋田県大館市の某ホテルでは、エレベーターホールから女性のすすり泣く声が聞こえました。同秋田県秋田市の某ホテルは、部屋を仕切るドアのガラス戸におばあさんが張り付いてましたし、富山県某町の某ホテルでは夜中にトイレのドアが開き、誰かが歩き回っていました。自分の体験談だけど、今から16年前、小学校の修学旅行の時に、京都のホテルで経験したことなんだけど、寝る前にお化け話をして寝たんだけど、なんか寝る前から、部屋の中央に嫌な空気を感じてたんですよ。それで時間的には2時くらいに、いきなり金縛りになって、自分自身はいつものことだからと、気にしないで寝てたんですね。でも何かおかしいと、ちょっと目を開いて横にいるクラスメイトを見たんですよ。そしたらそいつも、その向こうのやつも、またその向こうも、血だらけの武士の幽霊に首を絞められてたんですよ。翌日の朝、その話の前にそいつらの首を見せてもらうと、自分と同じように、首に青く首を絞めた跡が残ってたんですよ。怖くって、翌日は全員睡眠不足でした。旅行代理店には国内や外国の宿泊施設で、いわゆる幽霊が出るというところはリストアップされています。ツアーコンダクターならよく知ってるはずだよ。私の体験談なんですが、新横浜近くのホテルに一人で泊まった時のこと。部屋について荷物の整理をしていると、なんかものすごくモーター音がうるさいのに気づいたんです。うるさいなぁ、とか思いながら、何気なく耳を澄ますと、そのモーター音に節がついている。抑揚がある。実はその音、モーター音じゃなくてお経だったんです。と思わず部屋から出ると、なんと廊下中お経が鳴ってるんです。まるで館内放送しているみたいに、大音響で。そのホテルは廊下が狭くてその細い廊下がスーッと奥に伸びている、ちょっと嫌な感じだったんですが、
部屋に到着していきなりこんな体験するなんて、ビビってしまいました。嘘みたいですが事実です。私が泊まった日にたまたま同じ階にお坊さんの団体が泊まっていて、一斉にお経を唱え始めたとか、あんまりにすごいので、ホテルの人に事情を聞けませんでした。そのホテルよく営業が続いてるね。修学旅行で行った網走にあるホテル。大きいホテルはそこしかないらしく、一般用と団体客用で別館に分かれていて、お土産コーナーに、黄色い帽子をかぶった5歳ぐらいの男の子が出る。ホテルの人曰く、見える人には見えるんですよ。結局見えちゃった友達が代表してホテルの人と盛り塩をして、眠れぬ夜を先生の部屋で過ごしました。ああほんと怖かった。学生時代の夏休み、名古屋から静岡県南伊豆町弓ヶ浜に行った。友人4人と海水浴で、弓ヶ浜のすぐ近くの民宿Yに泊まった。温泉も食事もまあまあ。部屋は6畳ぐらいで、布団を川の字に引いて寝た。時刻は何時だったかわからないが、私の枕元を数人の人がバタバタと歩く気配。人の重量で畳が沈み、それが私に伝わってくる。その人たちが左右を行ったり来たりするので目を覚ました。友人たちがトイレに行くため起き出したと思った。私が起きてみると友人たちは寝ており、揺り動かして起こすと、みんな足音には気づいていた。なんだなんだということになったが、原因はわからなかった。翌朝、名古屋に帰るので気にしなかったが、今でも友人とあの時のことを話します。結局何だったのでしょうか。出張で地方に行くたび、ホテルに出ないかいつもビクビクしてますが、幸いなことに出た経験はありません。それと泊まる部屋の写真を記念に撮る習慣があるのですが、それにも何かが映った経験はありません。嬉しいような残念なような。知人には体験者がいますけど、いろいろあって場所は失念。でもビジネスホテルだった。あまり雰囲気みたいなのはなかったが、夜に電気を消して寝ようとすると、壁の奥からノックするような音がする。隣の部屋というんじゃなくて、壁の内側。気になって寝られなくて、また寝つきそうになると別の位置から音がする。完全に寝かせないようにしてるとしか思えない。怖いというより頭に来た。私の友人が以前ホテルに勤めていたが、首吊りとかあった部屋はお払いをして一日だけ誰にも貸さないで、その後普通に営業に使うらしい。そんな部屋に泊まりたくない。もう何年も前なのでホテルの名前などは忘れてしまった。確か3階か6階か、どっちかでツインの部屋。俺の隣の部屋に泊まった連れが、深夜に、この部屋出るよ、って電話してきた。うとうとしてると、ベッドの横に赤い服を着た知らない女が立ってるんだって。電気つけたら消えたんで、また寝ようとしたら再度出現。よくある寝かせないタイプの幽霊だったみたいね。二人でまんじりともせずに夜を明かしたよ。翌日は眠かった。そんなに古いホテルじゃなかったなぁ。結構新しいホテルだと思った。秋田県男鹿市にある潰れたプリンスホテル。ここ行って何か見るということはないんだけど、帰り道に高確率で事故に遭う。お盆の日に見に行ったやつは何も起こらなかった。俺の後輩の兄貴と俺の兄さんの友達は実際に事故に遭ってる。骨折る程度だったけど。大洗の民宿の押し入れに、開けるなと張り紙がしてあって、開けようとしたら開かなかった。そこには止まらなかったんだけど、その部屋で撮った写真全部変な黒いもやが写っていた。伊豆、
道ヶ島の海岸沿いにある〇〇ホテル。夏休みに宿を決めず伊豆に行った。当然満員のホテルばっかだったが、ここは空室があるということで友人二人と泊まった。建物の作りを言うとわかるので言えないが、フロントより下の位置にある部屋に通された。夜、私も友人二人も目撃し、午前3時台にチェックアウトした。足を引っ張られたり、冷たい手が両頬に当てられたりした。顔とかは見えないが、黒い影のような男性。友人も男性と言っていた。服もわからないし顔もわからなかったが、男性だと思う。叫んだら消えた。午前3時にチェックアウトって、その方が怖い。青木ヶ原のそばにある〇〇そう。高校の時合宿で泊まったんだけど、本当にやばい。私が泊まった部屋には稲川淳二のサインがあるし、全部屋、鏡の裏にお札が貼ってあった。別館大広間で10人の部員が同時に人影を見たり、すごい合宿だった。2年連続そこだったけどね。京都寺町通りにある、純和風旅館〇〇屋。うちのじいさんが去年実際に体験し、真っ青になって帰ってきて数日寝込んだ。床の間の横についている小さな引き戸を開けたら、顔にお札を貼った市松人形が数体押し込んであったそうで、団体旅行だったため、その部屋で4人で寝たらしい。うちのじいさんは隣の部屋に避難したが、そこに寝た人が深夜うなされて発熱。怒った顔をした子供が床の間から来て、濡れた和紙で顔を塞がれた、と言ったらしい。うちのじいさんは帰ってから寝込んだ。作家、藤本義一氏が、福井県にある永平寺の宿坊に泊まった時の話は有名。テレビで何度となく放送されているので、知っている人も多いと思うが、深夜、宿坊の廊下で、一つ目小僧というか、一つ目坊主にあったというもの。夫人も脇にいて、しっかり見たという。私が思うに、昼間は巨大な寺院の開かずの間にいて、深夜飲み徘徊する、フリークスではないかと思っている。容姿に障害がある場合、深夜徘徊する例は多い。三重県鳥羽市〇〇町の民宿で、去年の夏にバイトしてた時のこと。夜に浜で花火をやってた数人のお客さんの話。真っ暗な海に、浮き輪を使って泳いでる人が十数人いた。はじめは何とも思わなかったが、何度見ても同じ場所に浮いている。深夜3時頃の話。帰ってきてシャワーを浴びていたら、窓からさっきの集団が覗いていたそうで、民宿はパニックになった。民宿の主人に聞いたら、その島では話してはいけないことなんだって。私は見ていない。マジレス。小学生の頃の話なんだけど、日光の旅館で夜みんなで階段してたんだけど、ちょうど階段が終わった瞬間に、部屋の洗面所の水道から、一人でにじゃって勢いよく水が出てきたんだよね。基本的に霊とか信じてないし、度胸もある方だったから、俺が水を止めに行ったんだけど、あの時は別になんとも思ってなかったけど、今考えると不自然だよな。行く前に確かに予約しておいたホテルが、現地に着いたら予約されてなかったって嘘みたいな話なんだけど、あったんだよ、大学の時に。しかも正確な人数は忘れちゃったんだけど、20人近くで行ったんだと思う。空港に着いてそのホテルに電話してみると、予約入ってないです。って、感じやってたやつは、確かに何週間も前に電話予約入れてたって食い下がったんだけど、シーズンだったし、人数が多かったこともあって、結局そこに泊まれなかったんだ。
その時はマジ焦って、ガイドブックを開いて片っ端から電話しまくったんだけど、やっぱりシーズン中だったことと、何よりも人数がネックになって、どこのホテルもダメだった。さらに焦って、空港に置いてあった現地の電話帳を使って、片っ端から電話しまくったのね。端から見るとかなり間抜けな光景だったと思うよ。だって空港の公衆電話に横一列になって、必死な形相で電話帳片手に学生が電話しまくってたから。ダメっすか、次、って感じで。当の感じのやつも責任感じちゃって、照れかかいまくって、それでも見つからないの。観光地だから電話帳のホテルの数も半端じゃなかったんだけど、何件かけても取れない。しょうがないから、人数分けて民宿に泊まることも覚悟して、ホテルはいいから民宿にも電話しろ。って言って、民宿にもかけまくって。そうしたら後輩の一人が、取れました。しかもホテルです。って、どこ？って聞いたら、メインストリートからちょっと入ったところ。しかも全員 OK だって。みんなせっかくの旅行の第一日目からのトラブルだったから、気分は最悪だったんだけど、一気に灰になったよね、あの時ばかりは。まずはそのメインストリートまで数台のタクシーに分乗していったんだ。俺は一番最後のタクシーに4人ぐらいで乗ったのね。とりあえずはメインストリートの名前言って、そこまで向かってもらったんだ。運転手さんは気さくな人で、俺たちの話聞いたり、現地の話とかしてくれたり、和やかな雰囲気だった。で、メインストリートについて、泊まるところ決まってるの？って、だから俺がさっき予約が取れたばっかのホテルの名前を告げたんだ。その途端、運転手さん黙っちゃってさ、一転した雰囲気に押されて誰も喋らないの。ホテルについてみんなと合流して、その晩は着いたばかりで浮かれてた俺たちは、メインストリートに繰り出して、酒を飲みに行ったんだ。みんなこの旅行に来るために励んだバイトの話とか、空港での電話の話なんかを笑い飛ばしてすごく楽しい夜だったんだけど。それでそのホテルの話なんだけど、割と便利なところにあって、しかも悪くはない。今思うと、ちょっと暗い感じがするかなって程度。それで俺たちの部屋はそのホテルの最上階。そこに4部屋だったか5部屋だったか並びで取れたんだ。窓からの眺めはいいし、本当に浮かれてたよ、あの時は。飲み終わって部屋に帰って。だけど学生だったし旅行初日だったしで。みんな寝ないで、並んで取れた一番端の部屋に集まって、缶ビール飲みながらバカ話の続き始めたんだ。そしてよくあるパターンで、そのうち誰かが怪談話を始めた。次第にそっちの方で盛り上がっていって、そのうち誰かが、空港から乗ったタクシーのうんちゃんに、怖い話聞いたって言い出した。行き先にここのホテルの名前告げたら、理由も言わずに、やめた方がいいって言われたと。よく考えたら、俺も口には出さなかったんだけど、タクシーの運転手さんが黙っちゃった時に、なんとなく嫌な感じはしてたんだ。別の誰かも、あれだけ取れなかったのに、どうしてここのホテル泊まれたんだ、って言ってた。しかも最上階に、普通こういうロケーションの部屋から埋まっていくもんじゃないかって話になった。それでも俺たちは浮かれてたし、あまり深く考えないで別の怪談話で盛り上がっていったんだ。そのうち何人かが寝るって言って抜けていって、最終的には10人弱ぐらいになって、布団を敷き詰めたところに寝そべって、輪になりながら暗いその部屋で怪談話を続けた。誰かが話し終わってシーンとしたその時に、女の悲鳴がした。
それは全員が聞いてて、なんだ今の、って顔してる。もちろん全然霊感のない俺にも聞こえたから、他の旅行客がふざけてるんだろって話になった。後でわかった話だと、その会には俺たちのグループの他に、カップルの客が二組泊まってたらしい。そんな最高の雰囲気の中で、俺たちは再び怪談話を再開。また盛り上がった頃に、再び女の悲鳴が聞こえた。今度は確かに隣の部屋だってみんなわかった。隣の部屋っていうのは、俺たちのグループとは違う客の部屋でカップルが泊まっていた。しばらくして廊下が騒がしくなった。どうしたんだろって矢印しに行くと、その隣の部屋の客で、若い男の方がホテルマンに、部屋帰ろって迫ってんの。隣では彼女が泣き顔で立ってて、話を盗み聞きしてみると、窓の外に女が立ってた、みたいなこと言ってんの。だけどここって最上階だしさ。ベランダなんてもんもなかったから立てるはずないんだけど。そんなことがあって、俺たちもさすがに怪談話を続ける気がなくなって、それぞれの部屋に戻って寝ることになったんだけど、俺はもともとその怪談話していた部屋だったからマジ怖かった。その部屋は5人ぐらいで泊まったんだけど、みんな怖くて寝つけない。もう深夜なのに目は冴えちゃってさ、みんな布団に潜ってるんだけど、そのうち誰かが、変な音がしない、って言い出したんだ。静かにしてると、確かに何かきしむような音が時々してくる。ますます怖くなって、眠れないじゃんなんて話してると、天井から何かを引きずる感じの音まで聞こえてきた。それ以上は何も起こらなかったんだけど、俺の部屋のやつは全員眠れなかった。もちろんカーテンは閉めてたし、窓の方を見ようなんて勇気のあるやつは一人もいなかったんだけど、その日から2、3日一緒の部屋だった一人が熱出しちゃって大変だった。あんま怖くなくてすまそう。北海道十勝にある M ホテルのとある部屋で、夜中の3時頃になると、やだーやめてー、という男の子の悲鳴が聞こえてくるらしい。館内で撮影した写真に男の子の霊が写っていることもあり、20年くらい前に、両親が子供を絞め殺した後、服毒自殺をした無理心中事件があったそうで、その時の子供の霊らしいけど、親の霊が出てくるって話は聞かないので、子供だけ成仏できずに住み着いているらしい。怖いってよりちょっとかわいそうっす。私の義理の母の話です。うちの神さんの家系は女系で、4代続けて婿養子を迎えているんですが、神さんには幸いにも弟がいて、私は婿にならずに住んでいるんです。その神さんの家系は見る人が多く、うちの神さんも予知夢を見ますし、その精度は 100% だと思います。で、義理の母夫婦が昨年、福島の土湯温泉に行った時の話です。二人は夕食を済ませ、部屋に戻ろうとしたんですが、義理の父が旅館の主人と意気投合してしまい、管理人室のようなところで酒盛りを始めてしまったため、仕方なく母だけが部屋に戻り、すぐ床につき寝ついたそうなんです。時間はわからないんですが、足音が近づくので目が覚めた母は、父を怒ってやろうと思い、体を起こして待っていました。しかし、スーッとドアが開いて、入ってきたのは、顔の半分かけた女の人だったんです。驚いて部屋の隅に逃げうずくまる母に、その女の人は近づき、頭をさすりながら、半分ちょうだい、と言ってきたそうです。母はわけがわからなくなって、ひたすら念仏を唱えていたんですが、しばらくするとその女の人は、こんなんじゃ帰れない、と言い、
泣きながら母の周りをしばらくさまよっていたそうです。そうしているうちに足音もやみ、顔を上げるとその女の人はいなくなっていて、母は放心状態でしばらくぼーっとしていたそうです。義母はよく見るそうですが、何回見ても慣れないそうで、怖いのは、体が欠けてる今回のようなものだそうです。こんなの見ても何一つ良いことがないといつも言っています。コインを入れると、ウィーンって起動するマッサージ機ってあるでしょ。ソファー型で背中から首のあたりを上下にグリグリしてくれるやつ。ある旅館では、深夜になると誰もいないはずなのに、チャリーン、というコインを入れる音がして、暗闇の中そのマッサージ機が動き出すという。10分ぐらいして動きは止むのだが、そうするとまたコインを入れる音がして、再びマッサージ機が起動する。それが朝になるまで延々と続く。霊感のある人によると、おばあさんの霊の仕業らしい。死んでからも肩こりがあるの。嫌な都市だなぁ。慰安旅行で泊まった浜名湖で見ました。深夜に目覚めたら、同僚が窓際で外を見てたんです。眠れないのかなーって思いながらも、私はまた寝てしまって翌朝その話をすると、同僚はびっくりして、あんたじゃなかったの。って、室内は真っ暗で、窓の外の明かりで見えるシルエットがロングヘアーだったんです。ロングは私とその子だけだから、お互い相手だと思い込んでたの。二人の見た時間がわからないけど、もしかしたら一晩中いたのかも。真上の部屋に泊まった上司は、パシッパシッと、変な音が聞こえて気になって眠れなかったって言ってました。小学校の修学旅行の話思い出した。10人部屋だったかな。そのくらいの部屋でみんなで寝てたのね。俺は端っこの方で寝てたんやけど、突然誰かが転がってきて、俺に体当たりすんのよ。痛いと思って起きたら、クラスメイトの H 君が、寝ぼけて俺のところまで転がってきてたのよね。邪魔やから起こしてどかそうとしても、H は全然起きないし、恐ろしく重いのよ。それで、起きろって連発してたら、代わりに別の子が起きてしまったのね。でそいつに、どしたん、それ H。って聞かれたから、H が寝ぼけて俺にぶつかってきおった。おい、H 起きろ。って言ったのよ。そしたら突然部屋の入り口から、何？トイレ行ってたんやけど。って声がするから、二人でびっくりして入り口の方見たら、H が眠そうな顔で立ってるのよ。結構な距離よ。めちゃくちゃびっくりして、さっきまで H がいたはずの場所を見たら、もう誰もいない。H は何も言わずにまた寝始めたんやけど、次の日聞いても、何も知らんっていう。俺ともう一人の友達はかなりビビったという思い出があります。あれ何やったんやろ。夢にしても、二人で同じ夢見ることってあるの。千葉の房総のあたりのホテルに泊まった時、金縛りにあったまま寝てた。怖かったのは、その間男の人が自分が死んだわけをずっと話してきたこと。朝、部屋を確認したらお札があった。霊かどうかわからないんだけど気持ち悪いことがありました。大昔桜の宮のラブホに泊まったんです。そのラブホの室内の窓って、壁と一体化したような感じで壁紙が貼られた引き戸だったんです。その外に普通のアルミサッシの窓があって、要は二重になってたんです。夜中に目が覚めたら、その窓が少し開いてて、外のネオンが室内に漏れていました。気持ち悪いから引き戸を閉めようとしたら、外側のサッシ窓も5センチくらい開いてたので、それも閉めて鍵をかけました。でも朝になったら、
室内の引き戸も外壁の察し窓も、また同じように開いていたんです。やっぱり5センチくらい。彼に聞いても開けてないっていうし、覗きだったのかなぁとも思ったりしたけど、足場のないようなところだったし、間違いなく鍵を閉めてたのに。修学旅行の夜に電気を消して枕投げをやった。薄明かりの中で、私は襖の前に見えた足首を左手で掴みながら、右手で枕を投げたが、枕はそのまま襖に当たった音がした。その後みんなに聞くと、誰も足首なんか掴まれてないって。後から思えば、ワイワイ逃げ回ってる枕投げの最中に、両足揃えてじーっと突っ立ってるのもおかしいよね。14年前、新入社員の研修で熱川に泊まった。飲みながら深夜お決まりの心霊話大会。ふと気がついたら、誰かが、鈴の音が聞こえない?と言った。遠くからこの部屋に近づいてくる。遠くからこの部屋に近づいてくる。鈴の音は部屋をぐるぐると回り、10分くらい経った頃消えた。そのホテルの真下に1ヶ月前に全焼して被害者が出た、ホテルバツバツ層があった。熱川ハイツは構造上、崖の上にコの字に立っていて、くるくる回れるようになっていない。窓側には廊下がないから、考えると怖い。中井さんの霊が来たのかなと思った。この鈴の音を聞いた同期は、私を含め、みんなに3年のうちに退社している。関係あるのかな?前に勤めていたホテルの話です。場所は晴海近辺の割と大きなところです。結構いろいろな話があるのですが、以前、夜勤明けの朝方にレストランの早番の子がゴミを捨てに行き、真っ青な顔でフロントに来ました。ゴミ置き場は、大きな物置とそれなりに処理できる施設があり、どうやら彼女は、屋根の上に人がいる、というのです。しかもどうやら死んでいるらしい、というのです。フロントは慌てて確認しに行き、その後警察に連絡しました。どうやら屋上から飛び降りたらしいのです。遺書はなかったと聞きました。靴は揃えてあったそうですが、その後、仮眠から降りてきた後輩にそのことを話すと、明け方にドサッという音がした、と、語っていました。その後その仮眠室で寝る人が、足を引っ張られるといい、お祓いしてもらいました。でも収まらないそうです。まだ新人の頃に先輩から、丸階の丸〇号室は出るよ、とか、いろいろ聞くようになったある日のことです。夜勤でかなり時刻も遅く、そろそろチェックインも残すは酔っ払いのみという時に、先輩の T さんが、客室からの内線電話を取りました。内容は、隣かどうかわからないが、客室電話のベルが鳴っていてうるさい、というものだったらしく、先輩は CPU で客室番号を叩きました。通常宿泊のある部屋は、その客室情報を一目で見られるようになっているのですが、何度叩いても CPU は受け付けず、ピー、というエラー音のみが響いています。ということはつまり、今夜この部屋の宿泊はなく、未使用であるということです。他の客室からのいたずらということもあるので、先輩は問題の客室に向かうことにしました。こういうことはよくあるのですが、先輩は嫌そうな顔をしています。そして戻ってきた先輩は、やはり顔色が悪く、私に向かって、電話鳴ってたよ、と言いました。詳しく聞くと、とりあえず受話器を取ったが、応答は全くなかったこと、かなり大きな音量で響いていたこと。そこで私たちは客室電話と外線電話から、その部屋への着信の有無を確かめました。しかしいずれも着信はなく、不
可解なまま朝を迎えました。次の朝、上司から聞いたのは、昔その会で心臓発作で夜のうちに亡くなってしまい、翌日チェックアウトの時間になっても来なかったため、客室を見に行った際に見つかった、という件を話してくれました。そして宿泊が少ない日は、なるべくこのフロアを売らないようにしていること。その日以来、私は夜勤はもちろん日勤でもそのフロアに近寄らないようにしましたが、皆様のご予約のお部屋はいかがですか？何事もなければそれでよろしいのですが。友達がオーストリアの古いホテルで、就寝中にロングドレスの貴婦人の幽霊に毛布をかけ直してもらったそうです。ホールの肖像画を見て、この人だとわかったそうです。それはちょっとロマンチックだなぁと。優しい貴婦人だ。かなり感動してしまった。そのお友達も幽霊さんに優しくされるだけいい人柄なのかとちょっと想像してしまいました。どっかの古いホテルに泊まった人が、深夜エレベーターのそばをたまたま通ったら、いきなり扉が開いて、中から10人ぐらいの男女が、にたにた笑いながら、おいでおいでと手招きしてたそうな、シチュエーションだけだが、確かにあんまり出会いたくはないわな。うちの父さんが学生の頃一人旅をしていたんだけど、東北のどっかの県で、日も沈んできたところで宿を探した。でもかなり田舎だったのでなかなか見つかんない。ぼんやりした明かりを頼りに、やっとそれらしきところを見つけた。引き戸を開けて声をかけたら、奥から現れたのは、髪ボサボサの暗い中年女性。お食事まだでしたら用意しましょうか。と言われたけど、なんだか不気味だし疲れていたので、もう寝ます、と断り、何の飾り気もない上の部屋に布団を敷いてもらって寝ついた。その夜、父さんは人生最初にして唯一の、強烈な金縛りにあった。寝たかどうかもはっきりしないまま、朝8時くらいに床を出て、荷物を持って宿を出ようと人を呼ぶが、誰も出てこない。仕方ないので家の中を探して回ったが、台所では何かの調理の最中の形跡があるのに、裏口まで回って、結局20分ほど探したが、人っ子一人おらず、どうやら泊まり客も自分だけのようだった。だんだん本気で怖くなってきた父さんは、玄関先に適当なお金を置いて、逃げるようにして出てきたそうだ。十和田は有名でも田沢湖の話は少ないのかな。小学校高校と、近辺の宿泊施設に泊まったけど、どっちもやばかった。小学校の時はユースホステル。宿泊研修中、夜中にベッドから飛び降りるような、どんどん、という音が、一定間隔で聞こえてくる。一度全員が廊下に出て、お前らの部屋か、お前のとこは、と話し合ったが、どの部屋でもそんなことはしてない。仕方なく寝たけど、結局かなり遅くまで音は聞こえていた。しばらくして、学校側で撮った写真の販売があったんだけど、それがマジモンの心霊写真だらけだった。もやがかかってるとか、顔に見えなくもない、とかではなく、叫んでる顔だけが宙に浮いて並んでるっていう、出来すぎたものだった。今考えると、あんな一定間隔でベッドから飛び降りるやつもいない。裏は森になっていて、そういう音の鳴る可能性のあるものは付近になかった。次が高校の頃。同じく田沢湖。2年連続で同じところに泊まったけど、最初の年に泊まった部屋は、ロッカーが突然開くとか、気分悪くなる人続出という、シュールな部屋だった。翌年に行ったら、その部屋の扉には使用禁止と貼られていた。鍵が開いていたので怖いもの見たさで入ったけど、
どこにも使用禁止の要因がない部屋だった。ベッドも去年のまま。壊れた箇所も何もない。なんでなんですか？学生時代、毎年クラブの合宿で瀬戸内海の S 島に行ってたんだけど、同じく毎年利用する民宿で、開示が頻発していた。裏手の山の中腹にスタジオがあって、ある年、夜中にそこで一人で練習していた後輩が青ざめて帰ってきた。どないしたん？と、みんなが尋ねると、後輩の言うことには、練習終わって帰ろうと思って荷物をまとめてると、アンプから男のうなり声がして、その後アメリカの国歌が流れ出した。で、アメリカ国歌というのが少し引っかかるが、体験した者にとっては恐ろしい。電源は落としていたとも言っていた。他にも何人もここでは恐怖体験をしているが、長くなるのでとりあえずこの辺で。高校の卒業旅行で滋賀高原にスキーに行った時のこと、ホテルの名は忘れたが、結構有名なホテルであったことです。別の部屋で怪談話やってるからお前も来いと、友達に言われたが、見たいテレビがあったので、後から行くといい、テレビを見ていました。30分ぐらいして、そろそろ行こうかと思い、廊下に出てその部屋に向かいました。その部屋は廊下を曲がってすぐのとこにあり、ちょうどそこに差し掛かったとき、その部屋の扉の前に、女の子が数十人並んでいました。その時は変とは思わず、入りづらいなと思って、自分の部屋に帰りました。しばらくして友達が来て、なんで来ないんだよと聞かれたので、そのことを話しました。すると友達は顔面蒼白になり、この会は俺らしか止まってねえよ、と言ってました。あれは幽霊か未だにわかりません。ホテルでなくてレストランなんですがいいですか？実際見たわけではないんだけど、ビートルズで有名なイギリスの街です。普段からよく行くインドレストラン。その夜初めてトイレに行きました。トイレは2階で、長めの廊下の右手に男性用、奥に女性用、女性用トイレは広くて薄暗く、突き当たりになぜか長い椅子の置いてある小さなブース。特に霊感のある方ではないですが、時々嫌な気分を感じる方で、その時も誰かに見られているようで、妙に落ち着きませんでした。テーブルに戻って彼氏をトイレに行かせたら、2階の廊下に入った途端に、背筋に冷たいものを感じるとのこと、いるのかな、という共通の感想でした。そしてつい先日のこと、久しぶりに友人と一緒に同じレストランへ。パブから流れ着いたので、テーブルについてすぐに友人がトイレに行きたがりました。幽霊でそうだから一緒に行こうか、と言っていたところに、インド人ウェイターが注文を取りに来て、それを聞いて苦笑。彼は何か知っている、というのが私たちの見解でした。で、2階に行ったら、なんと全面改装されてました。あの女性用トイレは壁で塞がれ、そこに通じるドアはロックされていたのです。あんまり怖くないですね。ごめんなさい。20年以上も前のことですが、新宿の高層ホテル系で奇妙な体験をしました。系ホテルには、確か8階だったか、エメラルドの間などと名のついたパーティーができる個室がいくつかあり、毎年暮れには親族で集まって忘年会をやってました。部屋にはピアノやソファーなどがあり、自分と弟はソファーのすぐ背後に広がる大きな窓を見下ろして、某俳優が飛び降りたと言われているプールがすぐ真下にあるのを見つけました。その俳優が落ちて亡くなった時の様子を想像しながら兄弟で話していたりしましたが、特に不吉な感じを受けることもなく、そのままパーティーに入りました。宴会も佳境に入り、
親戚たちがカラオケを始めました。2、3曲目を親戚のおばが歌っていた時に、突然スピーカーから流れるカラオケの曲に、男の話し声が乗ってきたんです。それも大きな声で、どこかの外国の言葉なのか、意味が全くわからない。大きな声にもかかわらず、言葉がつながっていて、一つ一つが聞き取れないんです。当然おばも歌をやめましたが、それはいつまで経ってもやまなかったです。その場にいた親戚約30名と、ホテル従業員2名で聞きました。気味が悪いんで、カラオケは中止になりました。で、毎年パーティーの最後にプロカメラマンによって記念の写真撮影があって、2枚撮影するんですが、その年の写真だけありません。フィルムがちぎれて2枚ともダメだったんです。ホテルとか旅館とかじゃないけど、〇〇少年自然の家での、小学生だった時の話。十数年前に、学校の天地学習でそこへ泊まった。ロビーだったか本館と別館をつなぐ渡り廊下か、詳しいことはいまいち覚えてないけど、すごく大きな、横に長い汽車の絵があって、その汽車の吐き出す煙の中に、人の顔が多数あった。不思議と見える人と見えない人がいて、女の子の中には泣き出してしまう子も。その一件で、夜にする予定だった肝試しが中止。そこで撮った写真にも、窓の外にいくつもの顔が映ってたりしてなんか暗い嫌な思い出として残ってる。ちなみに兵庫県 T 市。知ってる人いないかな？結構有名なんだが。随分前に友人と二人で海水浴に行って、千葉の勝浦あたりの民宿に泊まった時のことです。平屋の民宿でなんか汚いところで、昼でも薄暗く、狭い廊下を挟んで6畳の部屋が、左右に3部屋ずつあった。まず疑問だったのが、7月の書き入れ時なのに、泊まり客と一人も出会わなかったこと。部屋にいると確かに人の声がするのですが、廊下に出ても、トイレに行った時も人影なし。朝方、確か4時から5時くらいだと思うのですが、廊下をスリッパで、スー、スー、スー、とすり歩く音がする。目を覚ましたら、そのうち私たちの部屋から一番遠いと思われる部屋の前で、部屋の襖を思いっきり、ドン、ドン、ドン、と叩く音。ただ叩くだけで、中からも何の応答もなし。それが1分ぐらい続いた後、次は隣の部屋の前。スー、スー、スー、ドン、ドン、ドン、またも何の問いかけも返事もなし。もう心臓バクバクしちゃって、友達を起こしたがなかなか起きない。スー、スー、スー、ドン、ドン、ドン。声を潜めて布団の中で耳を澄ますと、男の人らしい、荒い鼻息、ふぅ、ふぅ、ふぅ。向こうも耳を澄ましている。部屋は襖で鍵がついてなかったので、開けられるんじゃないかと思う心臓ドキドキ。しばらく声を潜めていると去っていきました。もう一秒もここにはいたくない。海に出るのはやめて、午前中早々にタクシー呼んで退散しました。あれからその辺の海には行けない。昔ツアーで沖縄に行った時泊まった〇〇浜ホテル。一部屋に数人泊まれる部屋で、夜になり、8人くらいで集まっておしゃべりしてた。ふとトイレに行きたくなった私、部屋の入り口にあるユニットバスへ。ドアを開けた瞬間向こう側からノック。うわ、ごめん。と、慌てて閉めた。いやー M ちゃんが入っていたのに気づかなかったよ。笑いながら戻ると、当の M ちゃんがベランダから、呼んだ？と出てきた。M ちゃん以外はノックの音を聞いていたから、部屋はパニックに。
翌日フロントに頼んで部屋を変えてもらったのだけど、次の部屋も変だった。リゾートホテルだから、ドアが網戸と普通のドアの二重構造なのだけど、どんなに重しをしても必ずドアが閉まる。一度泊まってみてはどうでしょう。10年くらい前の話。高校の時クラスごとに修学旅行の場所決めてたんだけど、あるクラスが田舎の旅館に泊まったんだって。それで夜になってから寝ようとしたら、白い壁のところに赤い血が浮き上がってきて、髪の長い女の形になった。あと風もないのに勝手に押し入れのドアも開いて、何かの声も聞こえてきたんだって。その高校はドキュン高校だったけど、さすがにみんなビビって、クラス全員で雑魚寝したらしいよ。だいたいここ見てるやつって外泊とかしねえだろ。みんな引きこもってて。終わり。